どうもショッピンです。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。今日は視聴者の方からいただいた質問の中から一つピックアップをして、それについて僕なりの、まあ、考えというか、ぶっちゃけどうなのよっていうところをですね、シェアさせていただきます。はい、正直今回はミニマリストネタではなくて、こっちのですね、レビュー、マニアックレビューをしようと思っていたんですけど、だって見てください、これほんと見る人が見ればもうぶっ刺さります。これはうおーってぶっ刺さります。これなんですよ。コンタックス TVS のタイタニウムブラック、チタンブラックですよ。超かっこいいっていう、ただただ興奮する動画を撮ろうかなっていうふうに思ったんですけど、それを見て刺さる人はこの動画を見ている、まあ一人いるかいないかかなっていうふうに思うので、要所要所でこういうカメラ好きっていうのはアピールしていきます。で、今回は簡単に言うと、ミニマリストの人ってその普段荷物ってどうしてるんですかっていうご質問です。ありがとうございます。本当に外に出るときはスマホ1台だけなんじゃないか、この中にこう Apple Pay だったりとか、なんかそういう電子決済システムとか入ってて、もう財布すら持たないんじゃないかっていう、あとはスマホなんかも不要で、もうネット回線なんかも断捨離して、もうペン1本だけで生活してるみたいな、そういう人も中にはいるかもしれないですね。で、じゃあ僕の場合どうかっていうと、まあ、前提としては僕は一人暮らしです。で、あと、まあ、まだ結婚もしてないです。で、仕事をしてます。都内を歩き回って、その取引先に商談をしに行くっていうことをやってます。という前提を踏まえてですね、僕の荷物をシェアさせていただきます。それでは行きましょう。で、これが僕が普段持ち歩く荷物になります。今これコンタックス TVS ブラック置いてあるんですけど、これ今この動画を撮っているそのキャノン G7X と思ってください。まあコンデジが置いてあります。なので普段持ち歩くものはもうこれです。で、これが多いか少ないかっていうのは、これを見ているあなたの判断に任せます。なので、これがベーシックスタイルですね。これさえあれば僕はいつでもどこでも誰とでも仕事ができるって感じです。はい、なので広げるとこんな感じですね。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11個ぐらいの荷物になります。透明のクリアファイルは領収書入れです。その都内を歩き回るので重い荷物ってもう死活問題なんですよ。なので本当にこう軽いですね、 MacBook なんかも軽くしましたし、その一眼レフカメラも持たずに1型センサーを積んでる高級コンパクトデジカメっていうのを持ち歩くようになりましたし、今は SIM フリー、格安 SIM を入れて、その軽量な、さらに軽量なスマホを入れてます。はい、かなり気に入ってるミニマリストアイテムはこちらなんですよ。わかりますか？はいはい、こちら USB メモリーなんですけど、アダプターのように見えるんですけど、実はアダプターではなくて、普通にこの中にメモリが入ってます。32ギガの容量があるんです。32ギガなんで、まあこと足りますよ。このサイズの USB メモリーです。超ちっちゃい。これめっちゃ便利ですって感じですね。もうこれさえあれば僕はいつでもどこでも生活できるし、仕事もできるって感じです。はい、じゃあ中身をシェアしたところで、次はどのカバンを使ってるかですね。はい、で、これが僕が普段使い分けている3つのカバンです。これをいろいろ組み合わせながら、日々使ってるって感じです。まあ、例えばこちらなんですけど、まあ、これは普段荷物が、まあ、取引先に商談しに行って取り置きしてもらってですね、で、翌日にこれを持ってその取引先に行って、で、荷物バー詰め込んでこう戻ってくるみたいな。あとは出張行った時には普通に私服なんかも入れますし、うん、これがあると重い荷物が重く感じなくなるっていうか、引きずるだけでいいみたいな。これは めちゃ便利。ウォシュレットの便利さを覚えると、もうウォシュレットなしでは考えられないっていう、そういう感覚に似てますね。で、これが何度か動画でシェアしてますけども、ビジネスリュックでございます。こうやってリュックにもなるし、こうやって普通にカバンとしても持ち歩けるっていうので、これが一番頻繁に使ってるんじゃないかなって思います。ほぼ毎日使ってます。
まあ、先ほどの荷物たちを入れても全然容量があるっていう感じですね。チープです。見た目はチープです。でも僕はこういうアイテムを使うことによって、まあ、たかられずに済んでるっていうか、最後はこれです。で、これどういう時に使ってるかっていうと、このスーツケースの上に、こうやって置いてる感じですね。こういう貴重品とその商品を一緒に入れることはちょっと僕はしたくないというか、僕の中ではこういうのはちょっと大切にしていきたい、本当に大切に扱いたいものなので、そのあまりこういう中にこう一商品とごちゃっとこう一緒に混ぜちゃうってことはあんましたくないんですね。っていうのと、このスーツケースって開けるときめんどくさいんですよ。でさっと取り出したいときに、これをこうよいしょよいしょって開けて、よいしょガサゴソよいしょってやってる時間がめちゃくちゃもったいない。本当にミニマリストとしてはそれは無駄なので、はい、なのでこういうのをここにこうペッと乗っけておくことで、このスーツケースを開けずにここをペッと開けてサクッと取り出せるっていう、そういう便利なアイテムになります。ダサいかっこいいはほっといてください。やっぱカメラバッグ、あとビジネスバッグ、もうめっちゃ便利、本当に便利、ポケット多いですし、もう収納スペースがもう便利すぎて、僕はもうこれからもビジネスバッグかカメラバッグどっちか使っていきますよ。ここにもうなんかテトリス張りに密集して入ってますけど、まあこれが一番便利な感じですね。これだけ持って外を歩くってことはまあほとんどないです。やっぱりこれがライフラインであるインターネットにつながる道具の一つなので、これはもう肌身離さず持っていたいですね。なのでこれはこの中に収めて、で商品とかまあ入れて、でその上にさっと取れ出せる、まあ、貴重品類をここにこう置くみたいな、うん、でもこういう組み合わせになるまでには本当に時間がかかりました。ローマは1日にしてならずって言いますけど、ミニマリストは1日にしてならずなんだなっていうふうに思います。まだまだ軽くできるかなっていうふうに思ってますし、まあ、例えばこれなんかも2輪じゃなくて4輪が欲しかったりしますし、あ、ちなみにリモはマジで壊れないですよ。で、あとはその人それぞれ必要最低限の量だったり物だったり質だったりっていうのは違うんで、これが全然正解ってわけじゃないです。なので、この動画を見たからといって、あ、こうならなきゃいけないんだみたいな、そういう話じゃ全然ないので、本当にこれはミニマリストの実態をシェアしてる、まあぶっちゃけどうなのよっていうのをシェアしてる動画になりますんで、あ、こんな変なやつもいるんだなっていうのをまあ知っていただければそれで僕は満足です。あと僕はですね、チャンネル登録とグッドボタンを押していただければもうそれで満足でございます。あとはこういうとこどうなの、ぶっちゃけどうなのっていうのが聞きたいことがありましたら、ぜひぜひコメント欄にですね質問を書いていただければと思います。はい、ということで今回も動画をご覧いただきありがとうございました。はい、補足です。この動画を見たあなたの心の声で、雨の日どうしてるんですかっていうのが聞こえました。まあ当然ですよね。いくら楽をするといえ、晴れの定義は小雨までです。はい。で、多め降ったらどうするんですかってことなんですけど、まあその時のためにですね、僕はちゃんと折りたたみ傘持ってます。ちゃんと雨対策はバッチリしてますよということです。あと、これですね。まあどうでもいいんですけど、鍵。あとちゃんと鍵も持ってますんで、はい。そこちょっと伝え忘れました。